はいどうも、ともやんです。今回のね、ともやんバラエティは前回、夏休み特別企画ということでクワガタテラリウムを作ろうっていうね、前編で、クワガタのね、ダニを除去するというね、動画をお伝えしたんですけども、そちらの続編になります。で、今回からいよいよクワガタテラリウムっていうのをね、本格的に組んでいこうかなと思います。それで、用意したものが、こちらになるんですけど、ざーっとね並べてるんですけども、まずね、テラリウムって言ったらガラスの器とかガラスの容器っていうのが、まあまあ想像つくかなと思うんだけども、いきなりね初心者でね、初めてガラスの器使うのはちょっとね勇気がいりましたんで、ちょっとグレードを落としてですね、こういうまあ普通のプラスチックのね、容器を購入してきたんですけども、まあまあ、値段もね、手頃なんですけども、まあ700円ぐらいだったかな、ホームセンターで売ってたんですね。で、匂いがしにくい飼育ケースということで、やはりね、昆虫をね、家の中で飼育するっていう時に、家族がね、やはり匂いとか、やっぱり気にするんですよ。で、匂いがしにくい飼育ケースということで、ちょっとこれね、見てみたいんですけども、穴がね、なんだろうな、普通の、まあ、虫かごだったら、この辺ずーっと網の目になってるじゃないですか。うん、それがね、ないんですよね。で、ここ。うん。この横にね、こういう感じに、網の目になってましてですね。で、コバエが入りにくい、すごく細い構造になってるんですよね。うん。で、匂いもさほど漏れないということで、まあ、初めてのね、クワガタテラリウムには、この入れ物が向いてるんじゃないかなというふうに思いましたので、ホームセンターでね、ゲットしてきました。今回はね、これでやってみたいと思いますよ。で、飼育ケースがこれですね。それで、ですね、いろいろあるんだけども、前回も紹介した、100均のこのゼオライトですね。これはね、ダニ除けです。ダニ除けのためのゼオライトと、で、こちらですね。うん、これも、防ダニですね。防ダニのマットですよね。これは、ちょっとだけ使うと思うんですよね。そんなにたくさん使わないんですけども、よいしょ。メインで使うのは、このダッシュマットプロっていうやつですね。なんかね、結構こういうね、天然スポンジ構造ってね、うん、なんていうかな、チップみたいなのがね、たくさん入ってるんですね。うん、こういうような、土っていうかな、マットですよね。マットを、ちょっとこちらちょっと、ホームセンターで買ってきたんですけども、うん、このマットをね、メインに、土作りをやっていこうかなというふうに考えてるんですね。それと、クワガタのね、メインになるクワガタの登り木なんですけども、今見てもらったらわかるように、ここにね、ウロを作ってるんですね。まあ、ここで生活、メインに生活していただきたいな、みたいな。うん、クワガタ飼育してる人の憧れなんじゃないですかね。こういうウロでクワガタが生活するというね。うん。それと、もう一つね、おいおい、メスの、ヒラタクワガタも、一緒に飼いたいので、メス用の穴を開けてるんですよ。メス用の穴やったらなんかおかしいな。まあ一応穴をね、まあ僕らの指がこう入るぐらいの穴を開けてます。それと、底なんですけど、底もね、ちょっとこういう感じに置いた時にこう洞窟みたいな感じに なるようにですね。こういうように底もちょっと細工してるんですね。ここもこう、クワガタが入れるというような感じなのと、あとは下がね、まあ通気性を良くするために、ちょっとね、ここを掘り込んでます。こんな感じで。まあこれはね、僕が加工してますね。で、ゼリーですね。クワガタのゼリー入れるところがちょっとないので、ここちょっと穴掘り込んでまして、ここに直接ね、ゼリーはスプーンで入れようかな、みたいな。うん、まあそういうふうにちょっと考えてるんですね。で、これこう向きに置きまして、まあてっぺんが餌場になるような感じですね。で、まあメインで、オスのヒラタクワガタはメインでここに住んでいただいて、メスのヒラタクワガタはメインでここに住んでいただいて、みたいな感じでですね。クワガタマンションみたいな。そんな感じで、こういうようなね、登り木を用意してます。ね、うまくいくかどうかわからないんですけど、入ってくれるかどうかまだやったことないんですけどね。うん。まあちょっとこれ、メインで用意してます。よいしょ。それとですね、こちらですね、こちら前回から、前から使ってた流木ですね。川で拾ってきた流木なんですけど、一応ここもね、
結構ね指が入るぐらいゴボーっと惚れ込んでるので、まあここにもねクワガタ入れるんじゃないかなみたいな、隠れれるんじゃないかなみたいな感じで、うん、これはまあこれもセットしようかなみたいな、そんな風に考えてるんですね。はい、それとですね、テラリウムっていうことなんで緑をねやはり加えていきたいので、100均で観葉植物をゲットしてきました。まず一つ目はこのパキラですね。うん。このパキラをちょっと植えていこうかなと。で、もう一つ目はこのテーブルヤシっていうやつですね。これをね、100均でゲットしてきました。うん。まあ、売り場でね、元気そうなやつを取ってきたんですけども、増加ではなくて、まあ、本物ですよね。生の観葉植物です。生って言ったらなんかおかしいな。うん。観葉植物なんですけど、ちゃんとね、これも育てていこうかなと思いますね。で、観葉植物の土なんですけども、100均にも売ってたんですけども、自宅にあるので、観葉植物の土は観葉植物用で、また別でね、仕切りを作ってやっていこうかな、みたいな。そんな風に考えてますね。よいしょ。まあ、材料はこんな感じかな。ね、初めてのね、テラリウムですね。クワガタテラリウムになるので、うまいこといくかどうかちょっとわからないんですけども、とりあえずね、頑張って作ってみようかなと思うんですね。で、まずはね、今日はレイアウトをちょっとね、うん、クワガタテラリウムをどういうようにしようかなというふうに考えたときに、やはりレイアウトをしっかり決めていかないといけないなと思って、今回はね、レイアウトをちょっとやっていきたいと思います。で、次回に完成という形に持っていこうかなと思いますので、まあ、そういう感じでね、今回の動画もお楽しみください。はい、ということでね、レイアウトをまず考えていきたいと思います。で、メインになるこちらの、クワガタマンションなんですけど、クワガタマンションをね、まず左のこの辺に持っていきたいんですよね。左のこの辺に持ってきまして、で、この流木なんですけども、流木をね、こういうような感じで、ちょっと縦がいいかな？うん、こういうような感じで配置しようかな、みたいな感じで考えてるんですよね。よいしょ、これぐらいかな？これぐらいにして、うん。で、テーブルヤシを、こちらね、テーブルヤシをちょっとばらしてですね、この隙間ですね、こちらの隙間に、まあ、この辺に、テーブルヤシを持ってきまして、で、よいしょ、パキラですね。パキラをこっちに持ってくるというような、そういう感じでちょっと考えてるんですね。パキラこの角っこに置きまして、テーブルヤシをこっちの隙間にこう並べるというふうにちょっと考えてるんですよね。で、このクワガタマンションなんですけど、クワガタマンションも全部ね、固定しようかなと思ってるんですよ。これ自体がひっくり返ったりね、なったらもう元も子もないので、まあ、この流木はね、さておき、このクワガタマンションはね、この、飼育ケースですね。飼育ケースにですね、こちらのグルーガンを使って固定していきたいと思います。それと、観葉植物なんですけど、観葉植物を並べるときに、まあ、後でちょっとレイアウトす、ね、本格的にやるんだけど、この辺にね、パキラはこの辺に置きたいんですよ。うん。で、この辺に置くときに、普通に、置いてしまうとですね、ダメなので、花壇みたいなのを作りたいんですね。で、その花壇は何で作っていくのかというと、まあ、このチップですよ。このチップあるじゃないですか。このダッシュマットですね。ダッシュマットプロの中に入ってます、このスポンジみたいなこのチップ。ね。うん。ちょっと出てこないな。こういうね、スポンジみたいなチップあるじゃないですか。これを、ここにね、どんどんこう積み重ねていきましてですね。レンガのように、積み重ねていって、それをね、グルーガンで固定してですね、ちょっと花壇みたいな感じで作りまして、土を分けると。うん、ここだけ、観葉植物用の土を入れるというね、そういう作業をね、ちょっとやってみたいと思います。口で言ってもね、なかなか分かりにくいので、まずね、実際やってみたいと思いますね。はい、ではね、ちょっと油性ペンでどれぐらいにしようかな。こっちはですね、テーブルヤシが、こんな感じですね。テーブルヤシ。テーブルヤシがこんな感じで来てもらいたいんですよね。それと、パキラなんですけど、パキラは、
こういう感じにしようかな。こういう感じ、もうちょっと行こうか。もうちょっとこう行った方がいいかな。うん、こういう感じですね。こちらがテーブルヤシで、こちらがパキラっていう感じなんですね。で、この今線引いたところに、先ほどのスポンジで、スポンジを積み上げていってね、花壇みたいなのを作っていきたいと思います。はい、今ですね、ダッシュマットプロですね。こちらのダッシュマットプロから、スポンジとかね、あとこういうあのチップですよね。うん、これだけちょっとね、取り出してみたんですけども、まあ、あの大きくて、だいたい形が長方形に近いような、そういうようなものだけをちょっとね、ピックアップして、ちょっとね、こちらに集めてます。これをですね、先ほど、ここね、印入れました。こちらにですね、どんどん、貼り付けていくんですけど、今回ね、木工用ボンドでちょっとやってみようかなと思うんですよね。うん。まあ、普通の木工用ボンドですね。こちらと、まあ、木工用ボンドと、まあ、ボンドでね、こうやって塗って、まあ、こう、ひっつけていくんですよね。うん。まあ、こんな感じでひっつけていくんだけども、まあ、本体の方にもですね、このケースの方も一応木工用ボンドでちょっとやってみたいと思いますね。まあ、つくかどうかちょっとわからないんですけども、ガチガチにつきすぎてもね、あんまりダメなんですよね。また、この水槽じゃないわ、虫かごのメンテナンスとかするときにですね、よいしょ、ある程度は取れてもらわないといけないですからね。ガチガチにきっついてしまっても、あんまり、よろしくないなということで、うまくつくかな。ん、ちょっとこれ、ちょっと方向が違いますね。本気でいこうか。よいしょ。はい、すいません。ちょっとやってみますよ。こういう感じで。ね、まあ、今はね、見栄えが悪いんですけども、木工用ボンドって透明になりますからね。それに土を入れていきますので、おそらくこのまんまずっとこうつけていっても問題ないかなと思いますね。なるべく横幅よりも、よいしょ、今こんな感じで並べていったんだけども、横幅よりもね、縦に長い方がいいですからね。よいしょ。なんかね、このチップの代わりにですね、100均とかでレンガとか、ミニチュアのレンガとか売ってると思うんですよね。そういうのを、固定しても可愛いんじゃないかなとかね、ちょっと思うんですけど、まあ、今回はね、僕はこのチップですね、チップを使っていきたいと思います。こういう感じですね。まず1列こんな感じです。まあ、ちょっとここらガタガタですけど。はい。で、この後はね、これは形を合わせていかないといけないな。ちょっと難しくなってきますけども、なるべくね、形が合うように。よいしょ。もうちょっと2段ぐらいの高さは必要なんですよね。土を持っていきますので、うん、こういう感じで。よいしょ。ちょっとね、ここからは早送りで見てもらおうかな。ちょっとね、二段目が非常に難しい。一段目が乾かないと、二段目が非常に難しいっていうのがね、ちょっとわかりました。よいしょ、まずね、一段目をね、よいしょ。一段目ね、しっかりというか、ある程度乾くまでね、待ってみたいと思います。今ね、こんな感じでですね、ちょっと作戦をね、変更しまして、縦向きにね、つけてたチップをね、横に寝かしてつけてみました。縦向きだとちょっと強度がね、弱いので、横向きに変更してます。ね。こんな感じで、横やったらね、上からこう積み重ねていくのも簡単かなと思って、こんな感じで今積んでますよ。だいたい、3段ぐらい詰めたらいいかな。うん、そういう風に考えてますんでね。これでね、ちょっと積んでいきたいと思いますよ。
うまくいくかな。結構ね、積み木みたいで面白いんですけど、めんどくさいです。うん、ちょっとね、めんどくさいですよね。よいしょ。はい、まあでもね、こういうね、細かい作業が好きなんでね、まあ僕はね、細かい作業が好きな人にはいいと思いますよ、こういうね。結構楽しい。うん、自分で考えてね、作っていくのね、すごく楽しいです。まあ見栄えはどうなるのかちょっと完成してみないとわからないんですけども。ね、着々と一個ずつね、焦らずゆっくりつけていきたいと思います。よいしょ。はい、今2段目ですね。こんな感じです。1段目ちょっと汚いんですけど、このこっち側ですね、このチップのこの内側は土が入ってくるので、こっちに観葉植物入れていきますんでね、こっち側から見てちょっと今はね、ボンドがいっぱいついて汚いですけど、もう隠れてしまうんでね。よいしょ。まあ、こんな感じですね。で、この調子で、よいしょ、どんどん積み上げていきたいと思います。はい、今ですね、3段まで積んでみました。ちょっとね、木工用ボンドだから、ボンドが白くて、かっこ悪いかなと思うかもわからないんだけど、乾燥してきたらね、透明になってきますので、なんかこっちがちょっとやばいな。崩れそうな感じなんだけど、ちょっとやばいな。うん。まあ、こんな感じですね。こちら側は結構うまくいってるんじゃないかなと思います。外から見たらこんな感じで、ちょっとね、レンガを積み重ねたような感じですよね。形がうまく整っていけば、こういう感じで綺麗くなるんだけど、で、この内側ですね、この内側には、観葉植物用の土を入れて、観葉植物を入れると。で、この今チップ貼った外側ですよね。外側にはクワガタ用のマットを入れるというような感じですね。で、こっちがね、ちょっとなかなかうまいこと言って、おっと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 、おっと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 、おっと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 、ああ、乾く前にやっちゃったよ。乾く前にいろいろ触っとったら崩れちゃいましたね。ちょっともう一回修正し直しますね。はい、今ね、ちょっともう一度修正をかけまして、3段に積んでみました。こちら側もね、3段ですね。こんな感じで3段に積み上がってます。この状態でですね、今日はこれぐらいにしてですね、完全に乾かしたいと思います。うん、一日外に置いとったらおそらく完全に乾くと思うので、うん、乾いてからちょっと土を入れて、観葉植物なんかね、持って行ったりして、次回にね、完成させるような感じでですね、お伝えしたいと思います。今回はね、レイアウトのみでちょっとね、終わりにしたいと思います。ちょっとトラブルがね、ありましてですね。本当はね、クワガタマンションですよね。勝手にこれクワガタマンションって言ってるんだけど、これね、これも、本当はここにね、ガツンとね、固定しようかなと思ったんですよね。同じように。うん。ただ、ちょっと、そこまで行き着かないな、みたいな感じなんですよね。うん。ですので、まずはね、とりあえずこの観葉植物を入れるスペースだけね、確保するためにですね、この状態で丸一日乾燥させてね、次回にクワガタテラリウム完成編というのをお伝えしますのでね、もしよかったらね、チャンネル登録なんかしていただいて、次回完結編もね、お楽しみください。はい、ということでちょっと中途半端になりましたけどね、今回この辺にしときますね。ご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。